チャオ、あっちゃんです。今日はセブンでドーナツ買ってきました。ツイストドーナツのメープル風味、ね、美味しいよって教えてもらってたで買ってきました。はい、こんな感じです。では食べたいと思います。うん、美味しい。なんね、なんていうのかな、砂糖がすっごいまぶさっててね、うん、でね、メープルの味がほんのりしてすごい美味しい、うん、これまさにの、あ、お酒もね、うん、うん、メープルがすごい程よく、うん、効いてて美味しい、うん、砂糖まみれになるけどね、うん、美味しい美味しい、うん、この前から何回か見に行っててね、売り切れてて、今日はね、2個だけ残ってた、うん、結構ね、うん、なくなるみたいで、時間的にね、ちょうど高校生が買える時間で売れるみたい。今日ちょっとね、レジの人と話してたんけど、うん、高校生が結構買っていくみたいで、なくなる。で、裏にも在庫があんねんけど、なくなっちゃう時もあるらしい。はい。ということで、この前ちょっとね、そんな感じでなくなってたやと思うんだけど、うん、今日はね、だから、メープルが2個残ってたんと、あとね、スパイダーが出た。その箱。怖ないよ。どう味。怖い。怖いちゃうよ味。怖い。どう。うまいやろ。怖い。めっちゃ、うん、うまいって喜んでる。亮光は雲が怖いらしい。あっちゃんちね、こんなでっかい雲が出んのよ。足広げてこれぐらいなんだけどね、まあ頭っていうか本体これぐらいだけど、足広げてこれぐらいなのでっかい雲がよく出んの、うん、あれはね、ムカデを食べてくれるの。一回ね、ムカデ食べてるとこ見たから、それからあの雲は退治しないことにした雲ってそんなね、何って被害、危害加えへんけど、うん、ムカデは怖いもんね、うん、ってことでいいです。はい、光る味どう。どっか行った。いや、どっか行った。違うよ、味よ。雲が出て味がどっか行った？なんか雲がすごい怖いらしい。かわいい。でもね、まあそんなんどうでもいいねんけど、うん、これね、裸でいてんの今日。違う。なんで裸でしょ？避難訓練のスロープでベロって服めくれて、この辺擦り傷できて痛いから服着れんらしいの。触ったろうかな。今お尻に映ったね。カット動きないや、それやったらもう。怖い。まあね、立ち上がったらこの辺にお尻がプリンで映った。カットして。言うから、うん、カットします。はい、ね、うん、ほんま暑いわ今日。部屋の中30度よ。うん。まあね、まあそんなどうでもいいけど、ドーナツの話全部飛んでしもうたやん。もうツイストドーナツメープル風味、1個110円です。はい、これね、うん、今日はね、メープルドーナツが2個で、ポムドーナツが1個だけ残ってた。あとあれあれ、この前買ったのきなこのきなこおからドーナツ、あれがね、ちょっと不評やったから、あれは買わんかったね。きなこなんとかドーナツは2個残ってたけど、それはもうパスということで、メープル2個と、ポムドーナツ1個買ってたから、その3個買ってきた。子供ちゃんと食べるのにね、うん、よく考えたらね、こう食べ比べするけどもね、1個ぐらい食べへんかったらね、満足せへんから、うん、だから、メープル、あ、ツイストドーナツメープルは、うん、おすすめって言われたから2個買っちゃいました。はい、はい、ということで、また次ね、ポムドーナツ食べたいと思います。はい、ではまたね、バイバイ。